皆御帰りどもただならず、御使いの心心なるに据え積む品貸しの院にお忘れば、今少し差し離れ縁なるべきを麗しくもの下も人にて、あるべきことは互えたまわず、山吹きの内着の袖口糸続けたるを器にて打ちかけたまえり、御踏みには糸香ばしき水の国神の少し年経て厚きが極みたるに、いでやたまえるはなかなかにこそ来てみれば恨みられけり、からころも返しやりてん袖を濡らして、来てみれば恨みられけり、からころも返しやりてん袖を濡らして、御手の筋ことに大よりにたり、糸痛く微笑みたまいて、富にも打ち起きたまわねば、上何事ならんと見起こせたまえり、御使いに数けたるものを糸をわびしく傍らいたしとおぼして、御景色あしければ滑りまかでぬ、いみじくおのおのはささめき笑いけり、かように割りのを古めかしゅう肩洗いたきところのつきたまえるを、さかしらにもてわずらいぬ病をおぼす。こういう点、いつまででもこの末摘む花っていう人は、なんか恥ずかしい役割を演じなきゃならない人なんですね。なんかいじめられっ子みたいな感じですけど、かわいそうになってるくるような感じがしますけども、でまあそんなふうにして気ぬくばりをなさったわけですが、皆どちらからもその気ぬくばりに対する御帰りどもただならず、お返しがただごとならない様子で、御使いの六心心なるに、源氏のところからお使いが派遣せられるわけですから、お使いが持っていくわけですから、でそれに対してもらった方ではそれぞれやはり心遣いをするわけですね、心付けをするわけです。それが六、それが頂いた方それぞれに境遇がいろいろ違うわけ、あるいは考え違うわけですから、その反応がいろいろさまざまに現れるわけです。御使いに対する数け物、それがお心さまざまであるのに、末摘む花が東の院にお忘れば、末摘む花は一人、まあ一人というわけじゃないけれども、やんごとない方々とはちょっと違って、六条院には召されていないわけですね。二条院の東の院にいるわけ。だから少し離れているわけで、今少し差し離れ、少し距離を置いていらっしゃって、
使いに対しても縁なるべきを細やかな心遣いがあるべきであるのに、もともとこの方は麗しく物下も人にて、この麗しいはちょっと皮肉めいた言い方をしているわけですね、大変几帳面な性格でいらっしゃる方で、あるべきことは違えたまわず、決まっていることはきちんと、臨機応変な配慮というものを一切なさらない方でというふうなことなんです。決まっていることはもうその決まった通りお守りになる方で、で山吹の内木の袖口糸痛くすすけたるを、ね、山吹の重ねの内木の袖口、それがひどくすすけているのを、つまり古いもう内木なんですね、袖口の色合いなんかがひどくも古めかしくすすっているのを、器にて打ちかけたまえり、器ってのは下の衣を重ねないでいきなりその使いに行ったものの型に、まあ、授けられた、これはまあ型、まさしく型通りなんですけれども、授け物として与えられるわけですね、心づけとして与えられるわけです。しかしいかにもなんかそっけなくって、そしてなんかみすぼらしい感じがするわけなんですね。そしてその使者が預かってきた音踏みには、お手紙には大層香ばしき道の句神、大変こう甲を抱きしめた、まあ、プンプンしている、それはそれでまあいいんだけれども、道の句神の非常に厚っぽたいボテボテした、そして少し年経て厚きが極みたるに、ずいぶん長い間、まあ、しまってあったわけでしょう。その少し古びてでボテボテして黄ばんでいるのに、イデア、タマエルはなかなかにこそ、さあくださり物が届いたわ、でもこんなにしてたまにいただくのもかえってだねというふうな言い方、もらったことがなんか不満みたいな感じなんですね。ご当人は六条院でなんかおにぎやかで結構だけれども、なんかいただき物だけが来たわよ、かえっていただいて迷惑みたいなもんねっていうふうな感じなんです。かえって頂戴物してこっちの心がかえって虚しい感じがするというふうな、そんな感じなんですね。たまえるはイデア、たまえるはなかなかにこそ、で歌があるわけですが、いただいたのに来てみれば恨みられけり、その次唐衣もと三句にこう、これはもう型通りの舶来の、この言葉だけは、まあ、舶来の上等の絹ということです。でも返しありてん袖を濡らして、いただき物の着物こうして着てみれば、そして
届いてみればと2つの掛け言葉になってますね。来てみると、こうして届いてみると、そして来てみるとかえってご無沙汰で、こちらの気持ちが恨みがましくなることだ。からごろも、そしてその衣を返す、戻してやるということと、それから着物を裏返すというのと、これも掛け言葉で言ってるわけですけれども、そして、こういう時にはからごろもという言葉を使うのがいいんだということもちゃんと分かっているわけですが、いかにも型通りなんで、そして返しやり点、袖を濡らして、袖を濡らしてっていうのは、ね、わびしい気持ちで涙がこぼれて、その涙で袖を濡らしてお返し申そうかしらっていうのは、そんな感じなんですよね。だいぶこの人、ね、放っておかれて、なんか少しノイローゼみたいになってるような感じですね。御手の筋ことに王を寄りにたり、王を寄るっていうのは奥めいている、引っ込んでいるということですが、つまり古風であるということなんですね。その文字の書きぶり、それがひどく引っ込んでいる、奥めいている、古風である、ひどく古風だというんです。それをご覧になって、ね、その前のところで、かの末摘む花の御領に柳の織物のよしある唐草を乱れ折れるも、糸なまめきたれば人知れず微笑まれたもうと、源氏のまだ持っていく前の末摘む花のためのこの着物を見て、そんなふうに新鮮で美しいから末摘む花に似合わないのをなんか見て苦笑なすっているというところが出ていましたよね。でそれとこうなんか響き合ってる感じですが、糸痛く微笑みたまいて、大層お笑いになって微笑むってのはこうにっこりなさることですけども、ここは糸痛く微笑みたまいてっていう、かなり大行に笑み崩れていらっしゃって、でにわかにもその文を大きにならないからして、手放さないでいらっしゃるからして、紫の上は何事ならんと見起こせたまえり、一体何が起こったのかしらと思って、こっちの方をご覧になる。源氏の君はだんだん腹立ってくるわけです。御使いに数けたるものを意図わびしく傍らいたしとおぼして、しかもそのこっちからやった使いに数け物をした、それが途方もなくわびしく、そばで見ていてもたまらないような気持ちがなさって、源氏のご機嫌が悪かったからして、で使いに行ったものは滑りまかりでぬ、
慌てて午前から退出した。マグマグしてたら自分も叱られるかしらと思って、だけど同時にちょっとここまでいじめられてかわいそうにという、紫式部さんも随分おっしゃるなと思いますけれども、で、なおこれについて源氏の批評があるわけですね。おのおのはささめき笑いけり、まあ、その様子を源氏のそばで見ている女房たちはめいめいささめき笑い合った。こんなふうにむやみに古めかしく肩洗いたきところの月玉えるをもう脇で見ていられないような、そんな面が身におつきになったのを、坂頭にもて患いぬぼをおぼす小賢しくとても扱いかねるとお思いになる。恥ずかしき間身なり、その時の源氏の目つきなんですね。こちらが恥ずかしくなるような目つきをしていらっしゃる。おそらくきつい目つきをして、いたわけでしょう。こちらが恥ずかしくなるような目つきをしていらっしゃる。